風、強い。魚釣りは、無理だな。タコ釣りなら、風が強くても大丈夫。台風並みに風が強いです。この港は、全然タコがいないです。移動する。タコエギを補充しとく。なんか、この赤白エギは釣れそう。もう、夜だ。この港の方がタコが釣れる。まあ、ほぼほぼ小さいタコですが。コンビニに行ってきた。カミソリみたいな爪だぞ。高級エギをデビューさせる。一通り探ってみたけど、釣れないです。移動します。不気味だな。この青々首大根は、うまいぞ。今日は、冷たい雨。イワシの群れだな。餌でもタコを狙う。鈴。結んだ。何も引っかかりません。
カラス。やめてー。餌がかじられてる。何か、ヒット。ゴミ。エギを投げます。超スローで巻く。また、何かがヒット。ビニールっぽいぞ。うおー。タコ、釣れた。小さいけど、キープです。目の模様がある。これ、イイダコだ。イイダコとしては、かなり大きい。巣ダコにします。指が寒いです。指が限界です。塩もみしてぬめりを落とします。5分くらい茹でます。タコとキュウリは相性バッチリです。ピクルス液を入れる。昆布を入れます。1日漬け込む。いただきます。きゅうりのピクルス味。ちゃんと酢だこになってるけど、
甘み旨味が足りない。甘酢で作った方が良いと思います。チャンネル登録をお願いします。